名古屋鉄道編。入門編を開始します。これがマスコンです。これがブレーキです。到着予定時刻です。現在時刻です。この時間を守るように運転しましょう。次の駅までの距離です。速度計です。では発車の手順を説明します。私の指示に従って走行してください。列車のドアが閉まれば知らせ灯が点灯します。発車合図の電鈴が鳴ったら発車してください。ブレーキを解除してください。マスコンを入れ発車してください。制限速度は時速40キロです。加速してください。マスコンを切ってください。路上では普通の交通信号と電車専用の信号があります。黄色い矢印が進行で、赤い×印が停止です。ブレーキを7に入れてください。ブレーキを5に入れてください。信号が変わりました。ブレーキを解除してください。もうすぐ停車駅です。停止線を越えないように停車してください。マスコンを切ってください。ブレーキを5に入れてください。ブレーキを3に入れてください。上手に停車できましたね。路線や車両によってテクニックは異なります。自分なりに練習してみてください。
では、これで入門編を終了します。